ALGS 札幌開催おめでとうございます。 EA さん予定開けときますね、連絡ください。ということで ALGS が終わり、そろそろスプリット2が来ます。そんなスプリット2以降 APEX がこうなるんじゃないかという噂を紹介します。この動画で言っていることはあくまで噂ですので、そこはご了承ください。まずは弱体化関係の噂。先日の ALGS で最も活躍した武器をご存知ですか？シーズン22以降の APEX を触ったことある方ならもう察していると思います。そうです、モザンビークです。モザンビークというかアキンボです。こちらの画像を見てください。この画像は先日の ALGS で活躍した武器ランキングです。1位がモザンアキンボで1161キル、2位がネメシスで302キル、ほぼクワドラプルスコアです。4倍以上も差が出てます。これにはシャーもびっくりでしょう。4倍だなんて。ネメシス、ヘムロック、ハボックはまあそこまで大きく差が開いてるわけじゃないのに、アキンボだけこれ。 APEX の調整って ALGS の大会のデータを見て決めることが多々あります。ということは大会で猛威を振るっていたモザンアキンボが弱体化される可能性が高いという噂、というかほぼもう確定だろうみたいなことを言われています。まあこの結果ですからね、現に大会だけじゃなくランクやカジュアルでも近距離戦になると大体モザンアキンボを打ってくるので、僕も弱体化されるだろうなとは思っています。ただモザンアキンボは今シーズン出てきたばっかの武器ですのでね、個人的には今シーズンはこのままでいいのかななんて思っています。まあ弱体化されるなら射程距離減少、連射速度低下、ここあたりじゃないのかなと思っています。またはハンマーポイントの削除、皆さんはどう思いますか？続いても弱体化されるんじゃないかという噂があるキャラクターがいます。そのキャラというのがクリプトです。今は至るところでドローンが飛んでて非常にうざったい環境になっています。 ALGS のキャラ使用率を見ると1位がバンガロールで2位にクリプトがいます。こんなにもクリプトが増えるとは前まで想像できませんでしたが、今シーズンドローンのクールタイムが短くなったり、ビーコンをすぐ見れるようになったり、透明になったり、いろいろ強化された結果このような環境になりました。先ほども言いましたが APEX は大会のデータでいろいろ調整されることがあると。まあ大会で多いっていうことはランクとかでも多いってことなんで当たり前ですが、クリプトも弱体化されるのではないかという噂があります。個人的にアキンボはまあされてもいいですが、クリプトはまだまだこのままでいてほしい。むしろ他のキャラをガンガン強化してくれてもいいのではないか、そう思っています。まあ強化の対象といえばランパートとか、あとはいやランパートの強化お願いします。今の APEX はプレイヤーの実力が高いので、いろいろ強化しすぎると混沌としたゲームになっちゃう、だからあまり強化ができないらしいですが、それもええじゃないの。各武器各キャラが暴れ散らかしていた最高の性能度を扱えるイベントモードとかあったらちょっと面白そうです。梅さんご検討お願いします。弱体化だけじゃなく強化も来る的な噂があるキャラが存在しています。そのキャラというのがブロス・フーンダルです。スモークやガス越しに敵を視認できなくなったり、パークが変わったり、ウルトのクールタイムが伸びたりと、ここ最近はブラハの弱体化が注目されてましたが、久々の強化という噂、これは嬉しい、ハピエネですね。ただ強化という噂があるだけで何がどう強化されるとか詳しい噂は全くないです。個人的にはやっぱりスモーク内の敵が見れるようにする、これをせめて元に戻してほしいと思ってます。ちょっとバンガロールが優遇されすぎな感じがするのでね、このままだとバンガロール優遇されてる、もしかして運営とそういうことですか？だとしたら納得できますが、運営さんそういうことなんですか？運営さんそれはちょっとね、政権は許してくれませんよ。ですのでブラハの強化お願いします。続いてはなんかバルキリーも調整が入るみたいな噂があります。それがクラスの変更という調整。現在バルキリーはスカーミッシャークラスですが、リコンクラスに移籍するという調整が入るみたいです。リコンですか。まあウルトで敵の索敵ができるから、ある意味リコン適性はあるキャラだと思いますが、どうなんでしょうか。現在のリコンキャラはクリプトとブラハ、まあ主にクリプトですが、そこら辺が多い印象があります。この2人に調整が入ったらどうなるか分かりませんが、バルキリーが使われるようになる？
まあスカーミッシャよりも離婚の方が使ってても仕事があるのでいいと思いますが、どうなんでしょうか。まあバルキリー戦の方からしたらこれはいい調整になるのではないでしょうか。そう思います。続いてはヒューズの弱体化が来るという噂もあります。どうやらヒューズのウルト、マザーロードのハイライト、敵がスッケスケになるやつですね、これがなくなっちゃうみたいな噂があります。これはかなり弱体化だと思います。ハイライトがあるおかげで炎が邪魔してても敵を撃てるし、敵が強調されて狙いやすくなってたし、建物内に敵が何人いるか索敵もできた。さらに炎の中に何人閉じ込めてるか一目で分かって立ち回ることができましたからね。このハイライトがなくなったらもうダメよ。ちょっとヒューズ使いの涙で水たまりができそうです。続いてはレブナントも調整が入るらしいです。それがウルトの弱体化。何がどう弱体化するという噂はないので詳細は分かりませんが、予想ではまあウルトの耐久度の減少、敵をノックやアシストするとシールドが回復する仕様の削除、ここら辺特に後者がめちゃくちゃ強いのでそれの削除は濃厚だと思っています。 LGS ではそうでもないですが、ランクでは使用率が結構高い 6.1% と驚異的な数字ですので、まあ調整が入るのはしょうがないのかなと思います。個人的には運営さんにナイスですねと送りたいです。続いてはハボックに関する調整。ハボックというかどうやらターボチャージャーが削除されるという噂があります。ついにハボックが使いにくくなってしまいそうな調整です。まあハボックはタボチャがなくても使ってる人が多い強武器ですので、これがどう影響するのか気になります。まああんまり変わらないのかなと個人的には思います。続いても武器関係でいくと、どうやら R99 が何か弱体化されるのではないか、なんかかわいそうなことが起こるのではないかという噂があります。何なんでしょうね、かわいそうなこととは。救急はケアパケで確かに強いですが、あくまでケアパケですからね。それにケアパケだとしても驚異的っていう感じでもないですし、なぜ救急が弱体化されるという噂があるのか、ちょっとそれはね梅さん許せないと思います。そう思ってる方が多いでしょう。もしかして弱体化、ケアパケから解放されるということなのか。いやそれはないか、それはないですね。続いては衝撃の噂。なんと武器が地面からドロップしなくなるという衝撃的な噂が舞い込んできました。まあ意味わかんないですよねこれだけじゃ。詳細をお話しします。どうやら試合に行く前にロビーで自分の好きな武器のプリセットを、まあ、武器構成を何個か設定しておいて、試合が始まるとその設定したプリセットの武器にアタッチメントがついてない状態を所持してから始まります。もしこの武器構成プリセットを変更したい場合はレプリケーターで違うプリセットを選択します。その武器はリングが縮まっていくごとにレアリティがアップ、つまりアタッチメントが装着されていく、生き残ればどんどんアタッチメントがレベルアップされていくといった感じだと思います。さらに各キャラで専用の武器構成を持っており、それを使用すると特定のバフ、つまり強化ですね、特定の強化がされる。逆に非専用武器を使用するとデバフ、つまり弱体化する可能性があるといった噂です。上さん冗談じゃないよ、これはちょっと待ってください。まああくまで噂ですので絶対に実装されるわけじゃないですが、もし実装されたら終わりですよ。武器をプリセットに設定しておくってなったら 99% の人が強武器、今で言うとモザンアキンボとヘムロックみたいな初動から全員同じ構成になって何も面白くないです。バトロワは運も絡むから面白いと思ってます。初動周りに敵がいるのにチャーライ1本しかなくて、おいこのゲーム運ゲーじゃねえかよ。これで切れるのもバトロワの醍醐味。それをなくすアップで、しかもキャラ専用の武器構成って、それでバフが起こるって、好きな武器が使えないということですよ。本当はセンチネル使いたいけど、このキャラはハボックとレシコが専用構成だからセンチネルは使わないみたいな、プレイに制限がかかっちゃうようなゲームは大半の人が面白くないと思います。イベントモードとかだったら結構面白いとは思いますよ、イベントモードとかだったらね。ですがそれが標準になったらクソゲーかまっしぐらになります。もしこれが本当に実装されるならイベントモードという
限定モードと願うばかりです。まああくまで噂ですので、そう信じましょう。次はシーズン23に来ると言われているライフラのリワークに関することです。なんか次のシーズンにライフラのリワークが来るみたいな噂があるみたいです。まずシーズン23に来るというのが驚きですね。そんなライフラはリワークしたらパッシブでドローンを構えた状態で3秒間浮遊できるようになるみたいな噂があります。海外の方がこんな感じじゃねみたいな映像を投稿してました。その映像がこちらです。どうでしょうか。浮遊というか、まあ、滑空してますね。通常のジャンプだったら届かないけど、このパッシブを利用すれば屋上から屋上の移動ができるみたいな感じで使えそうですね。まあ、そんなにぶっ壊れという感じじゃなさそうなので、これはまあ面白いのでありだと思います。こうなると今のパッシブ、戦う衛星兵がなくなっちゃうんじゃないかという不安があります。噂ではなくならないみたいなことを聞きました。今のパッシブ、戦う衛星兵プラス滑空みたいなことらしいです。それは結構嬉しいですね。戦う衛星兵がなくなってこの滑空だけだったら使わなくなる人が増えそうなので。ちなみに噂されているリワーク後の能力は、戦術がヒールドローンが味方を追従するようになる、ウルトが侵入負荷のドームを設置するみたいな感じです。ケアパケがなくなるらしいです。まあ前までは金アイテム確定パークが輝いてましたが、今は黄色ボックスのせいでこのパークほぼ無価値になってしまったので、個人的にケアパケがなくなるのは賛成です。まああくまで噂ですが、来ることを期待して待ってますといった感じで、最近巷を騒がせている Apex の噂でした。何度も言いますが、あくまで噂ですので、冗談半分、いや冗談9割程度で聞いてくれると幸いです。皆さんはこの噂どう思いますか？ぜひコメントで教えてください。ということで、最後までご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。終わり。